本日はご来場いただきまして誠にありがとうございます。開演に先立ちまして、お客様にお願い申し上げます。本公演の上映中はカメラ、スマートフォンなどでの撮影が可能です。その際には大きなシャッター音、フラッシュなど周りのお客様にご迷惑になるような音、光はご遠慮ください。またただいまの時間から終演まで動画撮影、録音はお断り申し上げます。どうかご承知をください。では開演のベルが鳴りますまで今しばらくお待ちください。壊れそうなブーツがめくりめく時に導いてくれる。歩いてると思ったけど泳いでるの間違いだった。遠い国の音楽に乗せておびただしい天使がやってくる。空から降るものは雪でも太陽でも素敵ね。夢はうつつを抜かす。私たちは自由に形変えながら。たとえどんな一日が訪れたとしても、掃除をすることも夢を見ることもできる。雨みたいな目玉、溶けてなくなるヒーローが現れる。電話ボックスを探す。寄り道は迷い道とは違う。それは空からの手紙、足元が救われるような楽しさ。夢はうつつを抜かす。私たちは自由にさまよう漂いながら。たとえどんな世界が訪れたとしても、掃除をすることも夢を見ることもできる。屋上で受け取った美しい青い箱、すぐにあなたからだと分かった。箱を開けると海が広がって、つながりの大使、大きなピンクのクリーチャー。
遠くに旅したような気持ちになってたけど、もしかしたら父は本当に遠くに旅を、あ、でもこれはある種の日記で、ある種の譜面で、ある種の脚本で、ある種のポエムで、ある種の脚本で、ある種の振り付けで、ある種のポエムで、ある種の叫びで、ある種の忘れ物で、ある種の必然で、ある種の曲がり角で、ある種の自宅自然で、ある種の成長を促し、ある種の混乱を招いて、ある種の悲しみを遠ざけて、ある種の偶然の産物で、犯罪すれすれ、5歳の仲間たちが、ほんの気持ちで、奇跡的瞬間で、よろしくお願いしますが、いるほど。作為の塊で、過去のわだかまりで、気持ちの高まりで、記憶の上乗りで、これは、ある種の戦いで、これは、ある種の自由で、これが、ある種の愛と平和ってやつです。これは、ある種の戦いで、これは、ある種の自由で、これが、ある種の愛と平和ってやつです。ハッピーバースデー。
じゃなくてナポリタンみたいな必然が転がっている。走れば走るほど遠のいていく曲がり角、家を出たところでマンホールの蓋を開けて頭を突っ込んでいるおじいさんに会った。ねえ、誕生日じゃなくても歌を歌ってもいいと思いませんか。6歳の時に赤いオルゴールを渡ったのね。綺麗なお花の絵が描いてある蓋を開けると流れてきたのはゴッドファーザー、愛のテーマ。愛と平和と石ころの子が、あなたと私に問いかける539分。みんなコロコロ転がせる石ころみたいに、磨けば光るってよくできた話みたいに。使われないパスポートはいつしか苔みたいに。シュレッダーの中の飛びか大きな声で、それではご一緒に。はい、
終焉まで。動画の撮影、録音は禁止させていただきます。どうぞご了承ください。では、開演のメンバー